摂氏症人外刃物の毛みたいだ。巨神高い命シャドウはパッパラパラ中身なき人間。寄せ期待不平等な人生才能もない大上非日常がおしん平等に没個性たどる気を僕に居場所などないから夢のはずまで泣いてないで。どんな顔すればいいかわからない